あ、お座りよ。チャナお座りは。伏せ。待って。待って。よいしょ。よし。これは好きな。よいしょ。美味しいですか。美味しいですね、チャナくん。ちょっと大盛りになっちゃったね。朝ごはん食べてへんしいいか。今日な、うん。公務員の試やってさ、うん。こう、なんていうの、この学年を本物の受験になぞらえて、実際に合格者となんていうの、合格者だそうみたいな企画。試験までやってたっけ？明治維新の直前まで。あったこれ。今日お腹空いてる。てかフードアグレッシブやろ。